毎日ブログ生活1097日目2022年がスタートしました。末安家の年越しのしきたりをお伝えします。今日はそんなお話です。正月休みは太ると相場が決まっていると言い聞かしている。久留米でボンドを専門に販売している末新こと末安新次です。エースボンドの行動指針。エースボンドは人の道を実践する。1父母に孝養を尽くす。2生きとし生けるものに感謝。3社会の規則を守り務めを果たす。4自身の体調を管理し家族円満に努める。今日も張り切ってお願いします。今日のお題は寅年もよろしくお願いします。2022年1月1日寅年がスタートしました。皆様お正月はどこで迎えていますか？末新も1月1日で毎日ブログが4年目に入りました。2019年1月1日から書き始め丸3年が過ぎ、いよいよ4年目に突入。コロナ禍でもこのブログがあったからこそ過ごすことができました。毎日ブログに感謝です。2022年も毎日接着剤に関するお困りごとの解決ブログを発信し続けていきます。2022年はお客様のお客様になる。お客様の商品をどんどん紹介していきたいと思っています。末安家は1月1日を新品の下着を着て迎えます。画像はお借りしました。この末安家のしきたりの元を正すと、末新の祖父の末安七次さんの頃から始まったとか。新しい年を新しい下着でお迎えしようとする意図です。新しい年神様をお迎えするにあたり、失礼のないようにと下着や靴下、洋服など身につけるものを正月用に新品を揃えるというしきたりがあります。地域を問わずポツポツと習慣的にやっているという家も聞きます。そしてなんと、これは日本だけの古い習慣かと思いきや、世界中の多くの人たちが新しい下着で縁起を担ぐ人がいるようです。イタリア、中国、スペインなど。その中でも中国、スペインではお正月に赤の下着を着ると福を呼び込むと考えられています。イタリアでは大晦日に親しい友人に赤い下着を贈り合う習慣があるとか。幸運を意味する赤い下着は自分で買うものではなく、人からプレゼントされたものではなくてはならない。大晦日に身につけた後は元旦にその品着を捨ててしまうのがルールなのだそうだ。いろいろと習慣があるが、伝統は大切に引き継ぎ、その意味まで代々と伝えていきたいものですね。2022年も良い年でありますように。自分自身を磨きながらブログを書き続けていきたいと思います。今日の一品です。フェルトで作った虎、虎年にぴったり。真実を虎まえる。この虎が置いてあるのはブドウの庭です。今年もよろしくお願いします。ではまた。末新でした。